はい、皆さんこんにちは。不動産 YouTuber のハッシーです。いつもご視聴いただきありがとうございます。さて皆さん、こちらはどこかご存知でしょうか？京都好きな方ならすぐにお分かりいただけるかと思いますが、そう、平安神宮です。本日私は京都市左京区岡崎にある平安神宮にお邪魔しております。実は私、生まれてこの方40年以上京都に住んでいますが、平安神宮に来たのは今日が初めてでございます。そんな初体験、天候に恵まれてよかったです。それはさておき、本日ご紹介するのは、この平安神宮から徒歩5分の立地にある築40年の分譲マンションをご紹介させていただきます。築40年と聞いてがっかりされた方もいらっしゃるかと思いますが、ご安心ください。リノベされてますよ。築は古いながらも和モダンにリノベされています。京都に永住したいとお考えの方には特にお勧めできると思います。ちなみに今回のマンションはなんとこの平安神宮と同じ住所になります。そんなわけで本日はこちら京都市左京区からお届けさせていただきます。ぜひ最後までご視聴のほどよろしくお願いいたします。それでは本日も元気にいってみよう。はい、本日ご紹介させていただくお住まいはこちらスペース岡崎、昭和56年1月に建築された中古の分譲マンションとなっております。概要につきましてはこちら。はい、ということで本日は築40年の分譲マンションをご紹介させていただきます。今回建物につきましては平成30年に室内をリノベーションされたお住まいとなっております。前面道路がこちら北向きの道路なんですけれども、冷線道路と言われる、結構交通量がある道路に面した分譲マンションになっておりまして、北側につきましてはこのような水路敷があります。そしてこの歩道に立った木につきましては、桜の木になっているので、春先になるととてもこの辺りが、お散歩コースでいい感じで平安神宮まで行けるといった感じになっております。それでは今回ご紹介させていただく5階分まで上がってみたいと思います。今回はオートロックがございません。5階建てなんですけれども、今回こちらにエレベーターがついておりますので、こちらで5階まで上がっていきたいというふうに思います。エレベーター自体は結構古いエレベーターなので、ちょっとここを見ていただくと分かるんですが、結構ゆっくり上がるタイプになっています。はい、ということで本日ご紹介させていただくお部屋の前に到着いたしました。それでは早速室内をご紹介させていただきたいんですが、まずこちらの玄関扉は以前のままで古いものなんですが、上の部分にですね、こういったパネルがありまして、こちらにカードキーをかざしていただくと開錠できるように、工事されておられます。それでは早速室内をご紹介させていただきます。オープン。おっ、何ですかこれは。玄関開けていただいたらいきなり畳のスペースが広がってるんですが、どうですかこれは。すごいですね。玄関開けたらいきなり和室スペースが広がっています。そして左手側にですね、こちらシューズボックスになるんですが、開けていただくと、中は本当にオーソドックスな感じの下駄箱になっているんですけれども、ここ4枚、ここと、扉が4枚あるんですが、すべて姿見になっているんですね。外出時に、洋服のチェックはできるんですが、こんなに4枚とも姿見になっているのを初めて見ました。すごいですね。そして、こちらが約15畳、約22畳の和室スペース。リビングダイニングキッチンと呼んでもいいのか、ちょっとわからないんですが、約22畳の
リビングダイニングキッチンとなっております。床はこのような畳仕立てになっているんですね。そしてこちらキッチン部分がですね、一段下がっておりまして、ちょっと分かりにくいかと思うんですが、こんな感じになっています。キッチンにつきましては壁付けタイプで L 字型のシステムキッチンになっています。このキッチンパネルがちょっと変わった色をしているんですが、この部分はこういう観音開きタイプになっています。はい、最近よくあるスライドタイプではないんですけれども、はい、まあ十分システムキッチンとしてはすごく綺麗にはされてますね。で、こちらに電子レンジが置けるように施工されていて、上の部分につきましては IH クッキングヒーターがついております。その上がレンジフードと釣り戸棚がこのような形になっておりまして、まあ、この辺開けさせていただくと中はこのような感じ。まあ、反対側もそうですね。はい。で、今回はこの5階についてはワンフロアしかないので、至るところに窓があるんですね。例えばこちら、コンロの前にこういう小さな小窓がありまして、こちら東側になるんですけれども、こちらからも日差しが取れるようになっております。はい。で、キッチンから立っていただくと、このリビングダイニングキッチンはこのような形になっておりまして、縦長の和室スペースになっています。はい。広さ的には 1LDK になりますんで、まあお二人暮らしぐらいが一番理想的なのかなというふうに思うんですけれども、逆に小さいお子さんとかいらっしゃれば、走り回るにはあんまり、はい、怪我をしない感じのお部屋になっているんじゃないかなというふうな気もします。はい、この辺のすだれなんかもすごい個性がありますよね。じゃあこちら行きます。こちらがですね、約15畳の洋室スペースになっております。まあ、寝室スペースですね。で、今現状お荷物がまだ置いておられるんですけれども、この辺りは入居者様が決まれば撤去される予定となっております。このベッドの奥の方にですね、こういった障子が、まあ、襖ですね、があるんですけれども、こちらについては、奥が収納ではなくてですね、完全に飾りらしいんですよ。だからこう開けていただいたりとかできないようになっています。そして収納スペースはこちらになるんですね。はい。まあ横幅2畳分ぐらいありそうな収納スペースなんですけれども、ちょっと扉がですね、ここにこういう収納ボックスを置いておられる関係で、はみ出してるんで、ここでちょっと当たっちゃうんですね。はい。ですので、このサイズをね、もう少し小さいものにしていただいたら、この3枚扉は全て閉まるようになっています。実際奥行きはというとですね、中はこのような形になっています。ちょっとまだ洋服がかけてあるんですが、はい。まあ奥行きもそれなりにある収納スペースになっています。で、ここにね、丸いテーブルが置いてあるんで、この北側のちょっとまた光が反射してあれなんですが、景色を眺めていただきながらお茶を楽しんでもらうこともできそうですね。そしてこちらが北側のバルコニーになってるんですけれども、こんな感じで、北側はこのような形で水路が通っていまして、その水路の横にいくつか木が生い茂ってるんですが、この辺りは桜の木だそうで、春時期になるととても桜が満開になって綺麗になっているそうです。続きまして、こちら正面の扉を開けさせていただくと、こちらはですね、洗面室になってるんですね。ちょっとゆったりした感じの洗面室スペースになっています。そしてこちら入っていただいて、右手の扉開けていただくと、こちらが、はい、トイレスペースになっております。まあ、ここはオーソドックスな感じのおトイレになってますね。そしてその横にですね、洗面室になっておりまして、
このベンチもすごくお金がかかってそうなベンチが横に置いてあるんですが、はい、こちら洗面台ですね。で、上の部分はこういった丸い形の鏡がついております。このボールもすごくおしゃれですよね。いいと思います。そしてこちら正面のところは、はい、ユニットバスになってるんですね。で、こちらも今回新しくされているようで、改装されてから指折り数えて片手で済むぐらいしか使っておられないというふうにお伺いしてます。すごくもったいないですね。で、こちら、はい、シャワーヘッドとお風呂については追い焚き機能もついております。いや、本当にね、全く使っておられないみたいで、すごくもったいないですね。で、その洗面室の、ごめんなさい、お風呂の横にですね、ここの部分にこういったラックスペースがあって、高さのね、調整もこれできなす、こっちはできそうですね。ここがちょっと固定になってますね。下の部分とか、この上の部分は棚の高さの調整ができるようになっています。そしてこちらにですね、勝手口がありまして、ここ出ていただくと、ここがちょっとガラス張りになってて、目隠しみたいになってるんですが、洗濯機は今回外になるんですね。ここに置いていただいて使っていただくような形のようです。ですので、ここで洗濯物を回していただいて、この場で干すみたいな形。もしくは、今からご紹介させていただくところで干していただくっていう感じですかね。はい。洗面室は以上となっております。はい。それでは玄関入っていただいて、左手側、こちらなんですけれども、こちらも先ほどのダイニングキッチンスペースとつながった、リビングスペースになるかと思うんですが、ここも畳になってるんですね。で、ここはここでまたね、すごく雰囲気が全然違うんですよ。そして、こういう壁付けにね、付けられたこういった棚もすごく変わってますよね。普通ね、なかなか選ばない感じのものになってるんですが、もう随所にお金がかかっている感じですよね。そしてここにですね、こういった床の間になってるんですが、ちょうどこの、また逆光でちょっと見えにくいんですが、南側がなんとお庭があるんですね。で、こういう座卓があって、椅子があって、南側からとにかく火が入るんですよ。で、左手側はこんな感じの床の間になっていまして、今現状このような掛け軸がかけられています。で、特にこの椅子なんですが、ここにこう、腰掛けていただいて、ここで読書を楽しむっていう感じ。そして、こういう風な感じで眺めていただくと、部屋全体をね、すごく眺めることもできますし、この南側からとにかく火がたくさん入って、背中に日差しが当たるから結構ポカポカするんですよね。はい。なんかすごく贅沢なスペースだと思います。そして周りに覗かれることもないっていうところも特徴的ですよね。はい。この庭につきましては、もともと入居された時に、手入れをされたんですけど、ちょっと空き家にされてから、はい、この状態になってちょっと今荒れてるんですが、庭師の方に入っていただかないといけないぐらい結構立派なスペースになっています。はい。手を加えていただいたらすごくいい感じに仕上がるんじゃないですかね。で、こちらにですね、一応、ちょっとここは荷物がたくさんあるんですが、水栓もありますんで、はい、ここで何か楽しんでもらうことも、水を使うこともね、十分できますし、こういった草木に水を与えてあげることもできそうですね。で、一応こちらに太陽光パネルが置いてあるんですよ。はい。で、奥に進んでいただくと、こんな感じで、奥の方まで繋がっているんですね。で、この正面にある、今ちょっと崩れ落ちてるんですが、はい。ここの部分までが、
はい、敷地として使えるようになっているそうです。でも今回本当に5階建ての5階部分でワンフロアしかないので、人の目をね気にすることもなくプライベート空間を楽しんでいただけるお住まいになっているんではないかなというふうに思います。はい。ということで本日は京都市左京区平安神宮があるこちらスペース岡崎の5階部分の室内をご紹介させていただきました。はい、ということでいかがでしたでしょうか。京都らしい和モダンなリノベでしたね。畳があるリビングは窓を開ければ南北にとても心地の良い風が抜けてくれます。最上階につき上層階もなく両隣にもお部屋がないのも特徴的です。気になる点といえば平安神宮が近いので観光客の方が多いことと専用庭のお手入れが大変なことでしょうか。それを差し引いても京都が好きでこの立地をステータスと感じていただける方にはこの上ない条件だと思います。そんなわけで本日は京都市左京区より和モダンリノベのお住まいをご紹介させていただきました。動画をご視聴いただき実際に内覧してみたいと思っていただけましたらこちら弊社のフリーダイヤルまたは LINE 公式アカウントへお問い合わせください。その他京都府下で売却したい不動産をお持ちの方や売却に出しているもののなかなか売れないとお困りの方からの撮影のご依頼もお待ちしております。遠方の方でもオンラインにて対応いたしますのでお気軽にお問い合わせください。最後にご覧いただいてのご感想をコメント欄に、チャンネル登録以上に高評価ボタンを押していただけると次の動画の励みとなりますのでぜひポチッとよろしくお願いいたします。本日の一句、和モダンで京都を満喫できる永住地。本日もご視聴いただきありがとうございました。